これで揃いました。じゃあすいません、サント上田マッチ歩き、いかがい方こちらにお集まりください。それでは皆さん、おはようございます。今朝早朝からご苦労様です。街歩きは8月に行いました、別所塩田の街歩きに続いて2回目です。今日は丸子を中心にして、歩いてくるということになりますが、前回は養蚕と蚕種のテーマで回りました。今回は主に精子ですね、機械精子の、メッカと言われている丸子を見聞することになります。で、途中でですね、安倍さんという歴史研究家の方が同乗されてまいりまして、その方がナビゲーターとして今日解説をしていただきます。で、お手元 の、 お配りした資料にあるようにですね、最初にですね、飯沼の方から入ってきまして、それから機械精子の中心部である金田の周辺、それから丸子線ですね、それから郷土史博物館を回ってですね、お昼に伊水館のところで、伊水館というゲストハウスのところで休憩をして昼食にいたします。そして最後に大谷駅を回って、そして大体2時ごろここへ戻ってくることになります。で、なおこの授業に関しましては、昨年度サント上田プロジェクトというのを立ち上げました。それは幕末から明治大正にかけて上田が非常に活況を呈していた時代の、人々のですね、英知であるとか心意気を学ぶことによって、これからの上田の街づくりをいろいろ考えていく大きな糧にしたいということで取り組んでおります。そういう取り組みにつきましても、また皆様のお力添えをいただきたいと思いますが、今日はですね、あまり暑くも寒くもなく、大変いい気候になりまして、皆さんと楽しく一日を過ごしたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。それではバスが来てますので、安倍さんです。この地域の歴史の研究をなさっている方です。今日は丸子に お住みで、この辺のことを大変詳しいのでご案内いただきましたので、よろしくお願いします。あ、どうも安倍ですな、よろしくお願いします。それじゃあ先生、これ今日の資料回します。そうですか、はい。このお宅にもなってますけれど、ここが江戸時代の考察場、高い札をバッと書く考察場で、どこの村々にも江戸時代には考察場がありまして、そこへお触れを書くと、お触れを書けると、そういう場所です。それでここは昭和40年過ぎまであったそうです。だから残念ですね。皆さんお年寄りの方に聞くと、ここで遊ばれたり、ここ石垣が積んであって遊ばれたりということで、それがいろいろなことで農協関係の建物がいろいろもう見えますけど、そういう関係で、撤去されたと。ただその石垣が残っていたり、そこに考察かかっていた考察が、後からご案内しますけれど、保管庫にあります。ただ今ここで泊まったのは、その考察がこれから見る郷蔵に全部保管されていたわけです。郷蔵がなければ、考察も、それから、古文書が1万点ほどあるんですけど、それも保管されなかったということで、まずここが大事な、ちょうど辻になりますね。そこ大体考察というのは辻とか、そういうところにありますけど、考察場と、その写真が出てくればいいんですけど、写真は昭和40年過ぎですから撮ってあるそうですが、ちょっとまだ見つからないそうです。考察場がとにかく私から言うと最近まであったと。私はもう昭和、戦後生まれですけど、戦後すぐの生まれですから、
学生時代まであったんだなというこう印象があります。それではゴングランの方へ、ちょっとすいません、この後蔵を開けていただいたり、ご紹いろいろ中でお話ししていただく、私たちここにも書いてあるように上田歴史研究会、それからもう一つは上田飯沼史学会、飯沼史学会の方の会長さんやってる奥村さんです。今日はよろしくお願いします。じゃあ概要だけちょっとお話しします。これは今の一番を見てください。先ほどの吉池さんのことを書いた下の下の行に郷蔵って書いてあります。それです。実はこの郷蔵は3つの意味で大変貴重だということです。全国的にも私は貴重だと思っています。全国調べましたけど、これだけのものも残っているものは少ないと。大きさだけ言いますとね、これ群馬にもあります、静岡にもあります、いろいろあります。だけどね、なぜ貴重かっていうと、まず大きさ、見えるところから大きさ、この大きさの郷蔵は少ないです。上昇の場合は、上田小さ型町の場合はこの大体半分ぐらいです。まずそれが1点。それから次に、次というかもっと大事なことは古いということです。大体ここの丸子地区は、上田地区にも かかりますけど、安政4年頃、安政年間ということは幕末です。もうペリーが来て開国した後、郷蔵が多く建ってるんです、調べてみると。ところがこれ は一番始めたってのは享保14年です。1729年になります。享保14年、だから江戸時代、中期というか少し後になりますけど、とても早い時期にまず建ってるっていうことが1点、古いということ。それでしかも、寛政9年、1797年になりますね、1980年のちょっと前、寛政9年、一茶の活躍した頃ですね。その頃に改修したり増築したりしてます。その記録が全部残ってるんです。奥村さん、ちょっとコピーですが、その享保のやつも記録ももちろん残ってますけど、こっちのが詳しいもんで、こういうふうになって人足どのくらい、ってそういう、ありがとうございました。その享保の頃、それから寛政に修理した、寛政の時大きくしてますけれど、記録が残ってるということが2番目に貴重だと。だから建物だけではなくて記録をたどっていけるということで大変貴重。3番目は現在まで使われてたということです。今も入っていただくと分かりますように、お祭りの道具やなんか、ほとんどありませんけども、なぜかというと雨、そこ見ると分かります、雨漏りしても崩れそうです、危なくてもう使えない。現在まで使われてて、特に中へ入って奥村さんに説明していただきますけれど、明治時代、明治40年代、30年代終わりから40年代が一番盛りですけど、夜学校、夜学をここでやってます。要するに、小学校出たけれどそれ以上上は行けないと、家庭の経済状況で、だけど勉強したいということで、まで農閑期夜学校やっていました。その、時間割とかな、壁にこう残ったままです。で、夜学校については研究がまだ浅いですけど、上田でも相当やってますし、特に私この頃注目してるのは武志の夜学校は、中井町民なんかも来てそこで講演してると。中央の人が来れば何でもいいっていうわけではないですけど、それだけ盛んだったということ。その一つの夜学校がここで行われてたと。要するに郷蔵の役割を果たした後もいろいろな役割をしてたと、ある意味で学校にもなってたと。で、一番最後になって失礼でしたけど、郷蔵ですけど、郷蔵自体は、年貢を納めるその前にここへお米を貯蔵しておく蔵、それが一つ。それから飢饉や不作の年に、村民が困らないように、穀物を貯蓄、この2つの役があるのが郷蔵です。だから郷は村ですね、村の蔵と、村全体の蔵、村の共有物。だからこれは名主さんが勝手に入るわけに実際に行かなかったと、
みんなこうそれぞれ許可を得て、名主さんも許可を得て鍵を開けるというようなシステムになってたようです。それは名主さんの私物ではないですからね、共有、村全体のものだということ。その、2つで利用されていたんだけれど、今言ったように明治、大正、昭和と、いろいろな利用のされ方をしています。それでこれについて上田の寿大学という老人大学の一つですけどね、の大学院の方が調査を始めてくださいまして、上田全体の郷蔵があっただろうという場所をマップに落として表になってます。すごいです。40いくつでしたかね、今日持ってきてませんけど。でこれのそれの代表がここだということで、この研究を深くしていこうということで、今私もご協力申し上げて、でその次のだからものを見てください。ページ、これが設計士さんが書いてくれたその寿大学の一つの活動で、この図もし、まあ、崩れちゃ困るんですけどね、でもこういうふうにきちっと残ってる。で次見てください。次にもこのように、間取りがきちっと、もう一つあります、敷地全体の、それはまあ今日省きましたけど、そういう活動がなされ、3年前から保存活動をしてるんですけれど、まあ正直言って、市はなかなか皆さんがやってくださいという立場で、皆さんが盛り上がれば市でも少しはというようなことで、ぜひ基本的な調査をお願いしてくれとお願いしてあるんですけど、まだ市はしていません。1回だけ見に来ました。見に来ただけで、要するに保護のための調査は全くされてないと。議会で等でも出されてこう3年前からですけどね、あえてけど、だからこういう機会に皆さんも歴史の関心のあられる方見ていっていただいて、もしそういうような動きがあったらぜひまた声を上げていただきたいと。これ潰れたらもうおしまいです。一番いいのはこれ解体して組み替えればいいです。それは億っていう金がかかると思います、多分ね。それは無理なら今あるのをなんとかこう修理して何千万っていうあれでしょうけど、まあお金の問題ですからね。まあとにかく貴重です。それでもちろん瓦屋根ではありませんでした。享保2年の記録を見ると、かやふきって書いてあるんです。かはひらがなのかで、やは屋根のや、ふは婦人のふで、ひ最後はきと、面白いですね。かやふき、かやで拭いてありますよってちゃんと書いてあります。ここに昭和28年まで、これから見ていただく古文書が保管されてました。そのおかげで今、まあちょっと極端ですけど、日本の歴史を少しもう塗り替え始めた事実が分かってきてます。ということは、ここの地区および上田の長岡万平さんが生糸を、ここに書いてあるように、下げ糸、上田下げ糸、与田下げ糸って言いますけれど、座繰の糸を集めて横浜へ一番先に送ってるんです。要するに横浜開港の時はここの毛糸が横浜へ集まって、それで、それが横浜からイギリスまで行って、イギリスではあまり消費されない、フランスのリヨンに行って、リヨンで織物になって貴婦人のドレスになったり、ネッカーチーフになったりすると、まあ、糸ですから名前書いてないからね、どれがその糸だって言われても困りますけど、これはもう確実に実証されてますけど、そういうことで一番表紙も書いてありましたけど、大衆石地であったということがこの3年間の調査で分かってきた。で今年もしてますけれど、今年もんといろいろ新しいことが出てきて、まあそれ話してるときりはきりないもんでね、ありますけど、幕末の一番の貿易商中井屋十兵衛っていうものが一番ほぼ日本の生糸の半分を貿易で取り出す、すごい大商人だったけど、その番頭さんがそこに、もう今日行きませんけど、そこに住んでた松田源忠という方です。だから松田源忠さんがたまたまいろいろな関係で、まあ私は火薬つながりだと思いますけれど、ペリーが来た時のね、火薬つながりだとは思うけど、その松田源忠さんがその中井屋十兵衛の筆頭の番頭をしてます。それで
シートの買い付けをしたりいろいろ、まあ、それを見てもこの地が、だから逆を言えば中井弥十兵衛さんはここの松田源忠さんを番頭にしたってことは、いかにここにシートが集まってたかということの証明にもなると思います。そんなことでね、実は中井弥十兵衛についてはわからないことだらけなんですけど、今年の調査で、まあ、ちょっと後で話しますけど、そこにも後ろの方に書いてある、あの日本女子大の、井川先生っていう方と、あと10人ぐらい、6人か連れて今年も一緒にやったんですけど、そこでね、中井弥十兵衛の他の事実がだんだん分かってきてます。それで今度中井弥十兵衛っていうのは群馬県のあの妻越の三原の人ですけど、そこの子孫の方がこっちへ来て資料を見せてほしいなんていうことでね、奥村さんにお願いしているようですけど、そんな今活動が盛んになって、横浜だから群馬、それからここということで今、開港150周年を迎え、横浜が迎えているということもありまして、と活発に研究がなされていると。なおここで見つかった資料で、横浜の150周年展は新発見資料として開港資料館に、ね、大きく飾られて、そのパンフレットにも十数点しか載ってないパンフレットの一つとして文書が載せられています。中井弥十兵衛がどうして潰されたかっていう理由がここにあった文書で分かった、まあ、幕府に潰されちゃうんですけどね、それでダメになっちゃうんですけれど、まあ切れないですから、じゃあ奥村さんお願いします。火薬関係ってどういう字か。あのね、中井弥十兵衛さんはあの医者なんです。医者はね、わりかし火薬作ってる医者が多いんですよね。あのこう野源じゃないですけど、ああいう調合する、それで火薬を作ってる。それで中井弥十兵衛は法術家でもあって火薬も作ってた。それで江戸で一緒になって気があったかどうか、それからやっぱり聞いとかなと思うんですけど、それでだから、岩村田藩でもね、火薬をペリーが来た時には火薬を売ってはいけないっていうお触れがここの松田さんのところに来てます。要するにペリーが来るから大砲と火薬を持って沿岸警備に来いというのが来るだろうと。で、岩村田藩は実際行ってないんですよ。上田藩は行って鎌倉辺をね、松平井の側の上田藩はあの諏訪部で火薬の大砲の使者してますからね。それと同じようなことやってるんです。これは多分あの運営の方の、運営の方だと思います。明治のたまたま調べたら記録が明治の33年ですか、青年夜学会、人員89名、組数4、時間が毎夜2時間、学科が読み方算術修士の作文。89人ですか。89人です。本当にかっさん。多分、ね。89人。多分こう分けて、国で分かる、ね、集落ごとに分けてやったんじゃないかと思いますね。それ季節が12月から3月。多分こう使われた人たちはもうほとんど亡くなられちゃってるんで、ちょっと確認のしようがないのが残念なんですけども。2階も上がっていただければいいんですけども、ちょっと足元が上がれるんですか。上がれるんですか。上がります。そちらはちょっと危ないですけどね。あのそちらもうほとんど床が抜けてるとこがあるんで、だけどそちらに古文書が保管されて、この2階上がっていただくと分かるんですけど、この中に、ね、仕切られてるんです。ここも何もありませんから、そこの階段、そちらの階段から上がるようとかないんですけども、だからそれだけにこちらと の行き来ができなかったもんで、昭和、戦後になるまで発見されなかったわけですね。多分見つかっていれば何かに利用されちゃったんじゃないかと思うんですけど、たまたま運よくそういう時に興味ある人が見つけたので、保存状況になったと思うんですけど。教室は1階だけ使ってたんですか。2階は使わないで。2階は使わない。当時どこにやったかね。どういうことでやった。上は敷居が
そうですよね、夜だから取り抜けられなくて、で交換されてたのは、まあ、いくらでもちょっと多分ね、あの壁の壁が板壁があると思うんですけど、そこちょっと覗いていただければ分かります。危なくて、危ないです。私ちょっといろいろ困ります。いや、あの大丈夫な大丈夫だと思いますけど、大丈夫ね、大丈夫。そうですね、尻がちょうどその柱のとこ、その針のとこですね、針のとこが多分尻です。そこが神社庁の所有地だから勝手に手が出せないということでたまたま残ってきたと。うん、神社庁って何ですか？あの神社庁っていうのが、あの神社、の神社のどうしてその土地になってるかね。明治維新の時にね、多分幕府が接収、あの大体あの入谷市なんか昔なんかどこの山だなんて決まってないからね、村でこうお互いにやってるから、それを明治政府は国有にしちゃうわけでしょ。それをんと今その時期30年代か40年代訴えて自分たちもの国に取り上げるとは何事だっていう裁判、そこら中で起こりますからね。その一環かどうかちょっと分かりませんけどね、もともとは当然村のものなんですよ、ね、明治期に神社庁になっちゃったっていう。じゃあここでちょっとお話ししたいと思います。吉池文之助さんのお宅、この竹やぶの向こうですぐなんですけど、ここで泊まっていただいたのは、あのちょっとこの表紙見てください。先ほどの一番初めに関官兵衛、辰宮官兵衛ですから、略して辰官、辰官と帳簿には辰官と出てきます。安政2年、すみません、嘉永2年頃から、だからペリーが来るもっとずっと前ですよね。嘉永2年頃からもうもっと前からやってたと思うんですけど、その帳簿が先ほどの郷村に残ってました。そこで一番古い方から出てくるのは、先ほど言った吉池さんでなく辰宮官兵衛、辰官っていう、まあ帳簿ですから辰官、辰官と略してあるの。それをのお宅があったのがこの一帯だと。それで関正則さんという方がやっぱりあの古文書保管されたり整理されたり一生懸命された方、その話方の話によると、辰官はここら辺から先ほど与田川渡ってきたでしょうか、こっちから来ましたかね、与田川渡そこまで、これはよくねどこでも言う、あの大地主のうちはみんな言われるんだけど、自分の人の土地じゃなく通らなくて全部自分の土地で行けたと。約2万坪土地をここずっとね全部持ってたっていう。それはね調べてみるとどうも江戸中期にはそんなに持ってないんですよね。だからやっぱりその土地は、それはまだ確認できませんけど、キートで得た利益からこう買ってって地主になったのかなと。それ未確認です。もともとそんなに土地を持ってたのかどうかはっきりわかる。でも関さんの場合はそれも考えられるかもしれないという点があるんです。だけどその次の吉池さんも明らかにキートで土地を集積していきました。それで長野県史にも載ってますけど、長者番付のね上昇のトップへ吉池文之助、定之助が必ず出てきますからね、それほどの大事主だった。それはもう明らかにキートです。でこの辰官っていうのは今言ったように、キートを集積する一大商人であったんですけれど、それが実態が分かんなくて今も分かんないんですけど、今年、日にちで言うとつい1週間ばまあ1週間にならないか、この間調査した5日ばか前にね出てきたし資料から分かったことは、辰官は横浜に店を持ってました。要するに横浜に支店を出して、そこへきっと番頭さんでもいて、糸を出してたんでしょうね。だからもう直接横浜
その糸っていうのはちょっと混同しないでください。明治20年代からこっちで始まる機械製糸じゃなくて、あくまでも下げ糸、ざんぐり糸です。だからここでも作ってたでしょうけど、近在の農家から与田久保全般、要するに和田から与田久保だけじゃなくて塩田青木まで全部そうです。その糸が全部集まってきている、そういう帳簿を私たまたま見つけましたけど、全てここ集まってきています。それを出すわけですからね、すごい商売。1回の取引に、まあ、今のおかげで言えば数億、1億ぐらいね、数億、あんまり大げさなこと言っちゃいけないけど、換算の仕方によってはね、1億にはまあ1億以上にはなるだろう、1回の取引でそのぐらいになる。だから当然、土地も集積できたということです。それがこの一家です。ところがそのすぐ、あ、ちょっと今お話ちょっと今のもうちょっと後で話した、ちょっともうちょっと前今ね、私関正則さんのお話によるとって話お話したの、関さんのお宅、そこでこの関正則さんが今言ったの郷村のね、古文書やなんかの保管、整理保管、それから目録作り、それから読むこともいろいろねずっとされてて、それで今奥村さんに変わったと、そういうことです。まあご高齢だから引退するということで、ちょっと関さん一言。安倍先生とはもう長所読む会とかいろんな会でもっても先生30年ぐらいになりますか。そうですね、今だ先生の話もちょいちょい行かなきゃいけないんだけど、もうちょっと年も90近いもんで、もっと遠くなっちゃって、そんなことで皆さん一つ今日はよろしく一つお勉強したいと、よろしくお願いします。もうちょっと関さんね、初官のこと、ちょっと初官の辰巳屋かって、今辰巳屋官兵衛、まあ聞いたでなんです。かってこれもここにおったんですけども、今ねここに土蔵が残ってやつ2つ買って立った、この向こうに、これがね、まあ表もやって今やってもらえば分かりやすく、これも、この土蔵はまあ昔まんまに残ってやつだな、皆さんご存知だと思いますか、買ってジェロモルガイタっていう映画、ここでロケやりました。土蔵とそれからね、それからこの茶葉はいろいろな事情があって、こういう、越してまいったわけです。このとこも越してきた当時のうちが二度建て替えていくも3回になりますけど、今、前市の関幸男さん亡くなって、先生が幸男さんね、すいません、そんなことで今関俊之さんという方が当主になっておりますけど、まあ、これもおとついもとも先生にお会いして、お話ししたんですけども、辰巳屋官兵衛ということで、この向こうに、あれです人宅がありますけども、まあご存知のように江戸は末期、横浜開港時代に、まあ、いっぺん横浜へ生き糸を出せば、今の価格して、何千万、6千万、あるいは1億単位の金を出した。なんかそんなことの、まあ、前世からです。そのうちいろいろ、岩村藩とのいろいろ、岩村藩を皆さんご存知のように、内藤家、この地から岩村藩に何百両、何千両という金を貸したなんて、いろいろな経過を歴史の経過があるんですけども、まあ、相当版の聞いたでも相当の財を築いたわけですけども、まあ私ども今度この一帯、まあ私ども関一族のここに約20軒25軒場がありますけども、まあこの地も昔から古いんですけども、まあ私にいろいろと長時間のこと申し上げると時間を費やしてしまいます。まああんなことで、まあ一つ皆さんご苦労ながら一つ今日は勉強していただいて、よろしくます。どうもありがとうございましたこれは特にね、別に何ていうところもないんですけど、2点、1点目は先ほどの古文書がもう向こうは危ないから雨漏りもするし、なんとか保存しようということで、先ほどお話ししましたように昭和28年まであそこにあったけれど、もちろんこの建物より古い公民館ですけど、ここにあった公民館の霧のタンスへ移したと、そういう場所です。ここにだから昭和28年から平成2年まであった、その古文書がね、そうやって大事に
人々によって保管された、そのことのためにちょっとやったんです。それともう2点目は、これから見る古文書保管庫はとても狭いもんで、古文書を持ってきてここで、4日5日もう5日になるかな5日前まで先ほどお話した、大学の先生や学生たちと共同調査をここのお借りして全部古文書を広げて、やったと、やったっていうかいつも毎年やってるんです、もう3年目ですけど、そういう場所です。昭和の時代ここに保管されてたと。それからあそこに今行きますけど、現在はあそこは平成2年に古文書保管庫、もちろん区です、区で建てて、区のお金で建てて、あそこへまあ火災にあっても大丈夫なようにっていうことで鉄筋で建てられました。先ほどのお話したように平成2年に区で建てたわけですが、今になってみるとね、まあお金の問題もありますからそんなに簡単なわけにいかないけど、もっと大きいもの建てればよかったなっていうことは、この中でね保管はできるんだけど作業は全くできないです。だから今日も入って1人 2,3 人ずつしか入って見ていただけないと思います。もう中いっぱいですからね、古文書。それで先ほど言った入った右手に考察の類が保管されてたのがあって、一番古いのは聖徳何年のだから江戸中期の、これと全く同じものが上田の私立博物館にも展示してあります。あとは明治維新の時の太政官札や、それから、官軍、赤報隊が来た時のお触れやね、そういうのや、水戸浪士が来た時、それはと長い考察で、そんなのがまだ保管されてます。あとは霧の箱へ入って全部古文書がきれいに、きれいにというか今整理していますけど、どうぞ適当に見てください。 2,3 人ずつ開けていただいたので、ちょっとずつしか入ってない。大勢行ってもあれだから、ちょっと待って出れなくなっちゃう入ったはいいけど、今度終わりね。これ考察です。下が聖徳段の一番古い考察が一度掲げたら下ろしちゃいけないことになってたらしいんです。ですからこうやってもう全部風化みたいな感じになってね、消えかかってるんですけど、それでも下ろしちゃいけなかった。下ろしちゃいけないんですか。だからよっぽど大きな考察場でなければね、今復元されてる裏野の考察場かなりちっちゃいんで、どういうふうにやってたのかなと思いますね。これ整理されてるのは 4,5 千点ですね。 あとこの未整理の今これや大学が来てやってるんですけど、ダンボールに入ってるんですか。それは今封筒に入れて分類してる最中ですよ、ね、これはもうおそらく 4,5 千点あるんじゃないかな。室内はだいたい何度ぐらいになってるんですか、そこに温度調整はできない。換気は2年ぐらい前にこの換気扇つけて、時間でやってるんですけども、今、20度ちょっとですか。26度21度ぐらい。あ、そこにある大きな長い考察、あれも考察なんですけども、あれがかかるっていうかなりね、幅がないと。横につけるんです。あそこのすぐに今ちょっと置き場所ないので垂れかけてあるんですけど、あれも東山道鎮守府ってかなり珍しいらしいんですね。そんなにあれもかなり短かった、短期間しかなかった役所なもんで、そこから出てる考察っていうのは珍しいらしいんです。考察道、東山道、東山道、結局偽官軍っていうのありましたね。それがどんどんこう下ってくるのに、注意事項ですか。公平を出してみて、
こうやって、ね、江戸時代に直に触れるっていうのはね。いやこれ残っててすごいですね。いやすごい、はい、これすごい。それこうやってあの全部目録にしてあります。あーすごいですね、うん、いやこういうの大事ですよ、すごい大事、ね、うん、これはあの項目も年代もちょっとバラバラになっちゃってるんで、パソコンに全部入れて、もうこれは全部終わってるんですけども、こういう感じで、そうすると年号でずっとねできますから、何年の調べたいとなると、そうか、あるだけじゃ意味ないですからね。それを活用するってことですね。活用しなければ意味ないんで。だからあの名主さんとそれと地位図書ですね、兼ねてたもんで、いろんな資料がね、多分名主さんだけだったら地位図関係の資料残らないですよね。地位図書だけだったら名主さんの ね, そ う, ね、そういう村 の, あの行政なんかの書類は残らなかったと思うんですけど、たまたまこう全部残ってるんです ね重なってたから、なんか神社の関係も、ね、神社の関係は一応あの神社の総代さんが置くとこないから、あ、それで今あのここじゃ入れといてくれってことで、まあ、あの神社関係の方もねこっちにいっぱい入ってるんです。だからいずれはこちらの方入れなきゃいけないと思うんですけど、それと今そこに下にあるのがこの間大学が来てあの分類してくれたんですけども、依田村役場の行政文書ですね。結構貴重なのもあります。まあ、CT はあの平時関係の最近話題になってますね。あの安住大町の方で発見されたとかっていう、まあ、徴兵関係の処理、そういったのもあります。やっぱり区でこういう保管庫を持ってるのがすごい、ちょっと驚きですね。そうですね、まあ、要するにそれ以前に残してくれたってことですね。そうですね、あの郷村にだからそれまでずっと残ってたっていうのが、こういうものをね当時時代が変わってたのを処分しちゃったって構わないものなんですね。それをこういう形でね、先見の明があったのかな。こちらの資料館はいつ建てたんですか。これは、平成2年の平成2年、うん、あとこれどういうふうにご出資をされたんですか。これはですね、あのふるさと創生資金ってなりますね、そういったものを活用したって聞いてます。でもそれぐらいで追いつかないですよね。そうですね、でもとまた僕は金額が違ってたんですかね。多少ね違うと思うんですけど、ああいう資金をね活用してこういうものを作ってくださって、その時代の人もすごかったなと思いますよね。うん、そうですね、残したい人も、そうですよね、保存施設をね作ってくれたってこともね、まあ、あのいろんな地域の人に見てもらって、他の地域でもこう生かしてこういうものを、多分各お宅にあると思うんですよ、古いお宅に。だからそれをこういう形で地域で、まあ、あの寄付してくれとかね、いろんなあれだと問題あると思います。行きますかね。そうですね、時間が、どうも、ありがとうございます。いや、それじゃあどうも、あのここでブーナさんにはあの、はい、お別れするので、どうもブーナさんありがとうございました。ありがとうございました。じゃあそれであの今のプリントのこれをちょっと見てください。この黒く焼いてある焼いたあのこの部分見てください。これがあの作った時の設計図です。諏訪の増沢商店、今新増沢工業所となってますけど、今もあります増沢工業さんでこれは設計して、レンガ煙突略図と書いてあります。これはあの青焼きの、ものです。これが当時もので、実際の大きさはこの10倍ぐらいの大きい、設計図です。
でその前を見ていただくと大きさがだいたいここに整理してあります、高さ何メートル、ね直径何メートルこう見ていただくと分かるように、今は上を切ってしまってあれですけど、まあ、次の、黒焼きの次を見ていただくと同じことをこう書いてあります、切る前は 36.18 メートル、レンガのこの段数でいくと536段って書いてありますね。そんなことであったと。で新大の工学部の先生にも全部調べていただいて保存運動したけど町では金を出さないと手をつけませんと。そうするともうその時から地震が来たらもう崩れるっていうことは分かってたもんで仕方ない、地震が来ても大丈夫な高さに切ったっていうこと、こうやって先ほどのゴングラを見てもその通り保存運動してもそういう運動だけで終わってしまうっていうのが今現状で、文化的な、まあ、行政って言ったら失礼かもしれないけどそこら辺もうちょっとなんとかなんないのかなと。これはね立ってると丸子のどこにいてもこれが 見れました。36点丸子へ来るとこれ目印でね、ここを中心に煙突からこっちだあっちだって言って分かるくらい、どっからも見えたということで、とても残念ですけれど、まあ相当保存運動は激しくやったんですけどね。これとあと与田社病院の保存運動も同じその後やったり、それも崩れて今ただの駐車場になっちゃってます。そういう、まあ、運動はやるけれどなかなかそれが実っていかない、まあ、運動の仕方がもう下手だってはそれまででしょうけれど、まあ余計この不景気になってきて難しいのかなと、うん、思います。何するんですかこの辺で。ボイラーで火を焚いてその火で繭を茶筅って言って茹でてそれで糸を取るわ。ここへね座っていただいたの今手続きしてるのと、もう一つここからこの建物を見ていただきたいと。これ実はね先ほど金田の煙突見てちょっと行ったところにこう鍵型に曲がったところがありますね。道路がぐーっとあそこのところに昔のマルコマーチの役場の庁舎がありまして、それを壊して今ビルになっちゃってるんですけど、それの庁舎と同じ型でここへ建てたと。ここは丸子町の東内小学、すいませんその頃は丸子町じゃないか、東内村の小学校跡です。でそこが校庭になりますけどね、今ゲートボール場になってますけど、小学校の校舎を壊した後にこれを大正これは3年頃ですけど建てた、すいません大正これを建ったのは大正3年じゃないですけど、役場をね旧役場を建ったのは大正3年頃ですけど、それを壊したそれを模してここへ博物館を建てた。だから入り口なんか私覚えてくれそっくりです、こういう形でした。上もそうです、ステンドグラスもねあったそうですけど今どこ行っちゃったかね。これはもちろんその時のもんじゃなくて
あの大正時代のステンドグラスあれ取ってあればいいけど、どうも所在不明のようです。あの私確認したかったけど、ちょっと それでここにちょっと見ていただいたと、そういうことです。じゃあ中へ。あの上田市の方のご厚意であの入場料無料にしてくれる。あのね、それと実はそこにいるね、今この館管理されてる方ね、実は私と同級生なんです。それでね、理科の方でメダカうんと増やして、もしよろしかったらメダカいくらでも分けてやるそうです。それでね、メダカはね、まあ、あの江戸時代からこの上昇にはいなかったんですよね。みんなメダカメダカって言って、私も知らなかったんだけど、これはだから本当のメダカで、これは多分ね信濃の方から取ってきたのや、から新潟から買ってきたメダカで、あの上昇でメダマカメダカっていうのはハヤとかあれの稚魚でね、本当のメダカじゃないと。で、本当のメダカここにいます。あのうんと繁殖したからね、あ、言っとけば袋持ってけばもらえたのにね。あのまた後でもらい来てください。同級生なので、そのでいくらでもあの口かけて。メダカどうぞ。じゃ あの30分強ぐらいここで滞在、あの見学したいと思いますので、12時ちょっと過ぎぐらいにあの出発したいと思います。じゃああの木糸の関係だけ見られる方、上に登って左側の部屋が与田社で、私がごちゃごちゃ説明しなくても、今の金帯の煙突の写真もありますし、見ていただいた方がいいかなと思います。それで木糸だけじゃなくて考古資料も見たいっていう方は入ったところの左側。それで今日はもちろん空いてませんが、10月3日からはこの2階のそっちの部屋、左側の部屋へ、まあ、あの今与田社常設展以外の貴重なもの、例えばもっと具体的に言うと、下村さんのお宅にあったんだけど、丸山晩家の、与田社全景、あれは明治30年代の絵です。これはあの、ま、晩家はあの皆さんご存知のように偽物多いんですよね。やったらだけどこれは本物ですっていうことは、もう皆さんお金に、与田社全盛期ですからお金を相当出して援助していると、そのお礼にいただいている与田社全景ね。で今あの亀三郎、下村亀三郎さん、あのここあの与田社を建てて、そのお孫さんのお宅 にあって、それまさかそれ貸していただけないと思ったら、いいよ先生貸してるよっつって言われてね、ここへもう実はもうあるんですけど、3日からは公開され、そんなものや、あ、まあ、あのこっちにない貴重なものをこれから、上田市立博物館と同じにならないように。上田市立博物館のね、目玉は余計なこと言いますけど横浜です。横浜関係はね、随分浮世絵を借りてきまして、なんで浮世絵って関係あるんだって言いますけど、それはあのまた説明しておきますけど、それともう一つはさっき言ったように吉池さんが、あの大輔っていうのが建った、東京の築地ホテル、要するに外、あの頃は外国人ホテル館、日本初めての外国人向けのホテルですけどね、それの浮世絵も相当大きい派手なのがありますけど、そんなのもありますので、またちょっとぜひまた見てください。どうぞお入りください。私の中ではごちゃごちゃ言わないようにします。でも2階の常設展とかでちょっと説明してください。下がいい、書いてあるんですね。いや、いいですか。私あの喋らないと思ったら、それでもちょっと喋ろうって言われるもんで、あのこれを見てください。あのね、実は私、何枚目になりますかね。これ見ながらしゃ、あ、違うか、すいません。これ、製紙業の発展っていうのが、実はこれあの私丸子調子書けって言われたもんで、書いた時の丸子調子の1ページです。これが、一番初めです。こうちょっと見ながら、あの与田社っていうのはここにあるように、あの、まあ、ここにはあの明治21年、これはまあ決まり考えたりするので、実際には明治22年創業してます。で初めから一人でやるんでなく組合を作ってやろうと、その発想がね、やっぱり素晴らしかったな。要するに先ほど見たっていうか、あのバスが止まったあの丸子の文化会館ね、あそこは
与田社の本社なんです。本社であると同時に下村亀三郎の個人の工場、金一って書いてね、だから一番初めの工場だから金一、金二、金三、金さんがあの今の丸子庁舎、現在の丸子庁舎のある場所ですけどね、完成で10まで行って11っていうのはちょっとやっぱり、ね、書きづらいしあれだから10まで行ったら次はあいうえおから始まって、さっき見たそこに写真がありますけど、煙突のあったのは金田です。カタカナの田、金田って書いてありますけどね、金田じゃなくて金角のカタカナの田、これが正式な名前です。そういうふうになってね、これあの後で読んでいただくと分かる、金いくつ金にって、ただしその工場はほとんどがね、まあ金一とか金田は別ですけど、大きいとかは別ですけど、もう前の経営者がダメになってまた新しい経営者が買い取ってやったり、そのまま潰れたり、だから番号が続いていませんし、いろは順も続いていません、あのみんな潰れるわけです。なぜかっていうと、生糸は製糸によって生の糸ですよね、すいません、あの作る糸ですよね。ところがね、この人たちはお年寄りに聞くと、先生 それは違うわい、これはどこでもお話しするもんで皆さん知ってるかしら、死ぬ、生きる死ぬ行と、要するにね、株と同じで眉の上下によってうんと違う、眉下のね、だから 農民もそれだ、それからそこへ持ってきて今度糸を出す時の糸の相場によっても、昨日10円だったのが今日100円になればものすごい儲け、その反対もあるわけですよね。今日出せば100円だったのが明日になったら10円になっちゃったと、そういう意味で製糸業、それで一回間違うと株と同じです。もう全くそのものすごく盛んだった工場も一品ダメになる。さっき言った金さんがそうです。金さんは元の経営者が失敗して、それでそれを工藤善助さんっていうね、衆議院議員までなった方で、さっきの、与田社の下村亀三郎さん初代社長の後を継いでなった人ですが、これがすごい人でね、政治力があったんですよね。でその人はが買って成功させて、金さんが最後まで、続くんですけど、それでその人が社長になり、与田社をね最盛期に持っていったのは下村亀三郎さんは起こしてあれだけにしたけど、本当の一番最盛期持っていったのは工藤善助さん。からこれから行く、だからあの伊水館ね、皆さんがお昼を召し上がる伊水館も工藤善助さんが作って、そこへアメリカからあの使節団を呼んで歓迎して、あの芸者さんを挙げてもてなして、あの歓迎したと、そういう場所になる工藤善助さんです。それでね、あの実はその工藤善助さんも製糸業やってなかったんですよ。金さん買うまで何をやってかったかと、塩尻と同じ三種種屋さんだったんです。でね、今度その、向こうのところへもう飾りますけど、10月3日からは工藤善助さんすごい、さんやっぱりね、何やってもそういう人は成功するんですよ。三種家でその帳簿を飾りますけどね、三種の本場であった、まあ天保頃からね塩尻が本場になりますけど、日本全国のそれまでは福島県伊達地方ですよね、その三種の本場へ売り込みに行ってね、伊達、福島とか茨城とか、まあ、水戸、まあ、茨城あれですけど、そこの種場町がある本場へって売ってるんですよね、すごいもんですよね。そういう商売をして、それで三種はよりやっぱり下村さんが起こしたあれがんと機械製糸がね、諏訪と一緒に盛んになって、じゃあこっちへ変えようって言って切り替え、それでまた成功して、最後は、まあ、衆議院議員にもねなって、まあだからその政治力も相当あったんだろうな。だからね、工藤善助さんの研究がほとんどまだされてないもんでね、私これからしようと思うんだけど、ちょっと今上田の博物館のね横浜との関係の方が面白くて、そっちやってるもんでいけないですけど、工藤善助さんはねもっと評価されて、丸子だけじゃなくてね、上昇の近代史へ相当いろいろ、さっき言った三氏も藤本さんや、それから別所の倉沢雲平さんやね、相方とも南條さんね、みんな三氏組合のトップですよ。そこへ工藤善助さんも並んで、だからあの人の研究はね
誰かやんなくちゃいけないな、私やりたいけどできないなっていう、そういうあれです。まあそんな今の前提です。そういう前提でこう見ていただければ少しは分かっていただけるかな、そんなことぐらいで。どうぞ。ご住人、あとはこれあれですかね、さっき言われた伊水館の対象の、これからね、このバス、あ、通らないか、通るか、通りますかね、あの突き当たりのだからね、あそこ伊水館丸子公園こっちです、はい、だから丸子公園突き当たり通る、アメリカの人たちなんだね。劇場なんかもあったんですよね。昭和40年頃までありました。私この劇場で夜映画見ました。あ、見ちゃいけねっていうのもう一個ありましたね。丸くに2つあったんです。あ、そうですか。ここはあんまりそういうことしなかったけど、もう一個は工芸館っていうのは子供の頃の受付より背低いからね、その年でチラッとした数年前夜見ました。大工事になって現地の2つありました。全然違う話ですけどね、金っていうものの意味って何かあるんですかね。それはね、ただ江戸時代からここだけじゃなくて亀井口っていうのを作りますよね。そこら中でも、うん、そうです、見るんですけれども、だからどういう意味かね、私そこまでは調べたことなくて、だから要するにお金の金も引っ掛けてるような気がするんですよね。それだけじゃないけど、いろいろな意味あるんじゃないですか、ね、だからたまたまここで亀一円というかね、江戸の商人だって使ってますしね、そこら中でありますよ、そうだってありますしね、山とかね、亀とか、でね、さっき、まあ、そこまで話できなかったけど、飯沼の生糸商人が売り出した横浜の一番大きい商人が中井屋さんの後ですけどね、あれが潰れた後一番大きくなるのは亀屋善三郎っていうの、原善三郎、まあ亀屋っていうんですけどね、それは金商、金に正しいっていう、あそこも金ですよ、金商。工場とかそういうこと、違うんです、それ商店、工場よりね、江戸時代のものも言ってるとみんな商店です、商店が金です、うん、でね、次にお金の方に、うん、だからいろいろ意味があったかね、ちょっと私それはね、ちょっと調べれば、でもああいうものはね、調べても、その人の勝手な意見が多いからね本当のことは分かんない場合が、さっきの、ね、はい、屋根と同じで、そういう部分もあるからね、でも地元の人の人がそういうならそうだって聞いてくれなくちゃいけないなっていうのは ね、そこら辺難しいところでね、そういうふうには夢中聞かないといけない、そうですね。でね、次に大きかったのは野沢屋って言ってね、野沢屋宗兵衛っつって、この間の去年とかニュースになりましたね、横浜の野沢屋っていうデパートがついに潰れたと、あの野沢屋の元が野沢屋宗兵衛っていう、やっぱり生糸、2番目に大きい、そこへも出してるんですけどね、あれ犬巻から、野沢屋はいる、入るっていうに旧いる、だからやっぱりいるを使ってるっていうか、金が入るって意味かな、いる、旧は何か誰かの名前を使ったかね、いるっていう字に山じゃなくて、山ならこうなるけどね、入るっていう字を書いて旧いるくってね、なんかそれぞれね、本当は元はたどれや創業者つけた時はね、いくつあるんじゃないですかね、そういう絡めてるっていうことなんですね、一個だけじゃないと思います、いくつもおめでたいことをね、商売繁盛に結びつくことを絡めてるんじゃないですかね。だからそういう研究してる人っていると思うんですよ、絶対いなかったらぜひやってみます。そういう方法も別所とか塩田の、はい、養蚕農家が、はい、米をね、丸子や上田へ持ってってたっていうけど、はいはい、ここのそのあれはどこにあったんですか、丸子は。ね、さっきそこら中にありますけどね、一番大きいのはね、繭倉庫はさっき金田ありましたよね、はいはい、その反対側に、あそこ空いてればいいのになって言って、潰れちゃった西友っていう店あって、はいはい、その駐車場の、西友建ってたところに、4階建ての埋葬庫が。それはあれですか、セリ市だったんですか。セリで、セリはね、この与田社でやってます。与田社で、さっきの文化会館のところ、はいはい、それ前保管しとくところ、まあ埋葬、それと乾燥ね、乾燥保管するところが、それこそなんだ笠原公人さんのね、はいはいはい、
あれより横は長い倉庫があそこにありました。4階建てだか5階。釣りはじゃあユダ社のところだ。ユダ社でやってもだけじゃないですけどね。ユダ社がのね、あのさっきの私たちがバスで降りてきて入った川のこっちにね、競りする場所がありまして、そこで競りをしてます。でやっぱりね、塩田方面の別所塩田方面の木とは相当来てますね。もうね、ものすごい量来てますね。ただここだ、ユダ社の場合ここだけじゃ間に合わなくて、中国からもね、中国へね、まあ、その日記今度展示しますけどね、下村亀三郎、小諸の純粋館の小山さんと一緒に中国へ繭界の視察に行ってますからね。ただ中国繭はやっぱり質が落ちるっていうことでね。ああ、そうですか。質が落ちるとどうしても糸がねダメになる、いろいろ難しかったようですけどね。もう日本のこの地元の繭だけじゃ間に合わないと。ユダ社も一時だけど全国4位の出荷量になりますからね。全国4位って言えばね、大体、軍勢とかね、京都の方の、それから諏訪の片倉、それからあともう一つあって、その次だからね、相当ですよね。それがまあ足じゃなくて動力になって機械になるっていうことですね。これは農家の後ろでこう頭の上通る。ああ、通って、あ、ここにあるんだ、後ろに。そういうことです。これがね、発達したから上田はあの機械製紙があまり、っていう人もいるくらい、これはうんと売れたんですよ。だから塩尻小学校にはこれがいくつかありますね。塩尻方面はこれが発達してたから、なかなか機械行けなかったっていう、まあそれだけじゃないですけどね、それも一つの要素にある。それでこれだとうちで自分でできますからね、あの工場行かなくても。それで内職がありにね。これは1本だけですか、夜とかそういうの。これは2本です。だから2本を夜ですか、ね、ここでね、それでこう2本つかね、まあ実際にここへもう1個くっつけりゃ、ここへ2本出してくれるから、ここで4本になるしね。それはその太さによってね、1本で出す場合もあるし、そのこっちで2本つければ2本で出てくるし、それで調節してるんです。家庭でできれば便利ですもんね。そういうことですね。これはね、諏訪のね、土橋、土橋っていうね、土の橋って書いてね、そういう人が相当作って売ってますし、上田のね、あれは名前ですかね、吉池だ、やっぱりそういう人もこれ作って売ってますね、相当。上田地方で諏訪から持ってきて売ったり、上田で作って持ってきたり。だからそう、こういうものを作る生産工場、今で言えば工場もあったってことでしょうね。それを農家で買ってやった。自宅でできる、ね、と、だから並行してるんですよね、いわゆる機械製紙とね。だから座繰り製紙、まあこれは座繰りじゃないですけれど、座繰りって言うと普通これですからね。だけど並行して、これも私小さい頃したもんね、江戸時代と今が、あの近代が並行して聞いたの場合はね、いますね。これが江戸時代の主要道路なんです。でということは、これをずっと行くとさっきの犬間行きます。御嶽堂、犬間、それから長瀬と行く道で、江戸時代から明治にかけての主要道路で、ここはね、前そういうことで、実はその紀伊と以前の道として主要道路で、だから今向こう通ってますね、主要道路が。あれはその頃の地図を見ると道路がなかったり、せいぜい田んぼの細いね、まあ明治時代は離道って書いてある、里の道って書いてある、細い道がずっと行くだけで、こっちが主要道路だった。そういう重要な、そこを与田川を渡ってたということ。明治時代にはそこを渡ってる木の橋の写真が1枚だけ残ってますけどね。まあそこに今はね、そこがあの橋ですけど、そういう重要な場所でという。で位置からしてもね、あのちょっと、まあ、私っきり分かってるのかもしれないけど、丸子方面ずっとこうですよね。それから今言った、御嶽堂、飯沼方面、それから、武志、和田、あっちの方面全部来る。それから内村方面も
そこのところ峠ありまして、ここへ来る、こっちから両方来れる、そういう意味でも重要な場所だ。そのところへ、まあ、正門を作って、でここへ迎賓館を、まあ、作ったと。中見ていただくと、あの見過ごすのがね、廊下のこのこれです。これが中通じて、この太いね、これはやっぱりこの一つの特徴かな、この時代の作りの。とか、あと中の天井はね、ちょっと格天井風になってますし、それからもう一つ、ここには書いてなかったかな、戦後ずっと個人の持ち物になってましてね、宇津木ヶ原の山本親のご主人のあれで、あの個人の持ち物だったんですけど、そこに書いてある通り町へ、移管して今では、文化財になっていると。それでその時に渡辺久美っていう人に貸してね、あのまあいろいろ偉い人だそうですけど、まあどういう意味で偉いかちょっとあれですけどね、英語で美しき日本なんていうような本を書いてあるね、桜と富士の戦後の、戦前は軍人の相当いろいろなことやってたようですけどね、そういう方が、私もその人覚えてます。やっぱり死に生やしてね、あのでね、今残念ながらね、今ちょっとありましたけどね、奥の部屋には前はね英語の掛け軸があったんです。掛け軸横にね書いて、英語で書いてありました。それね、この間入ったらもうちょっと修復してるからないですかね。だからその渡辺久美っていう人が住んでた頃のままになってたら、いろいろこう修復し始めてますけどね。そんなとこです。どうぞ中へ。畳とね、この障子だけ新しくして、前もっとこう登れないような畳だったけど、迎賓館ですからが緩やかな文化財でね、ここで喫茶店やってもいいそうです。そういう文化財だそうです。私もよくその決まりよく知らなくて、登録有形文化財。あ、そうですか。それがそういうことで言うんですよね。はい。商売。これは読んでいただいた通りです。与田社創設した。下村亀三郎さんの碑です。でこの字書いた人を見ていただくと分かる通り、上田三種専門学校の初代の校長、まあ今の繊維学部の初代の校長の針塚さんがこれを書いてます。そういうことで、実際これをね、お金出した方は武志村のね、清澄さんという方ですけど、字を書いたのは、繊維学部の初代、まあ繊維学部じゃない、上田三種専門のね校長の針塚さんが書かれてるっていうような、まあそんなこともちょっと大事なことかなと思って見ていただきました。それからこの石すごいですよね、これだけのものっていうのは。そんなところです。親駅のことについてお話ししておきたいと思います。親駅は明治29年に、地元の西岸で大谷停車場ができたと、そういう駅です。その西岸の主体となったのは神川村や大谷村や、あれから雲野の方の三種業者、三種です、三種業者と、それからこちら、下村亀三郎をはじめとする与田社の製紙業者、これが中心です。ただしそれ以上に実は熱心だったところがありまして、それは諏訪や、稲です。親駅ってもう字が読めなくなってきてはいますけれど、
稲や諏訪の字が出ているはずです、稲でも何人もそれから諏訪でも何人もということは明治もう10年代から、全て鉄道ができる前からこちらへ和田峠を越えて生糸が来ていたということです。あの諏訪の方が機械製紙ね、ご存知のように先ですから諏訪のでできた機械製の糸はここへ来ました。ところが明治29年までは大谷駅ありませんから、どこ行ってたかっていうとこの上丸、ここら辺上丸湖って言いますから、上丸湖の内国通会社、今の丸通です、日通です、へ来てそこから小諸へ行ってます。荷物を見るとそれはだから全部馬のせ、ほとんど馬のせ、まあ荷車も使ったらしいですけど馬のせがやっぱり調べると多いようですけど、明治17年頃からうんと多くなります。それは見ると今言ったように稲や高遠や諏訪の、ね、製糸場の生糸がどんどん上丸子の内国通会社へ来て、私びっくりしました。と思ってね、それで大谷駅ないのにおかしいなと言ったら、やっぱりここからその合志ヶ原ってね、塩川の向こう田中へ出る合志ヶ原っていうところに、そこを越えて小諸行った。それからもう一つはその次にね、田中駅ができるんですよ。小諸と田中一緒ですけど、田中駅ができると合志ヶ原を越えて田中へ、で古老の合志ヶ原の古老の方に聞くと、相当後まで大谷駅ができても田中駅をからも相当行って荷車が合志ヶ原の橋を渡ってたという話をお聞きしました。それは北見巻村史を私ちょっとかけてあげて、その時、調査 しましたが、相当な夜でもうるさいほどガラガラ行ったっていう、だから第八車で行ったのかな、ちょっとそこら辺は分かりませんが、そんなことで、大谷駅で来るまでは小諸、次は田中、そこへ運んでました。そんな状態だったからどうしても大谷に欲しいと、大谷駅だとまっすぐ下りは大谷ですからね、近いですから、そういうこともあって大谷駅ができたと。で今言ったように地元、ここの地元の要望はもちろんですが、諏訪や稲の要望も強かったということがそれで言えるかと思いますね。今の大谷駅の付け足しですけど、どうしてもできた生糸を横浜に出したっていう意識が強いんですけど、生糸以上にビールの量を見ますと他のものが多いんです。他のものっていうのは繭ですね、生糸のもとに繭の返りで、それと後半になると、初めは薪ですけれど赤松をボイラーで申しますが、後半になると石炭の輸送、それから桑の輸送、そういうものに使ってます。だから 量で言えば聞いてるそういうものの方が多いということに私びっくりしました。どうもありがとうございました。アンケートもしよ、アンケート、はい、ありがとうございました。